すいません今急いでるんで、ちょっとすいません、オープニングが雑だったら申し訳ないですけど、やっぱ挨拶はさ、あ、それ、あの、ごめんなさい、挨拶からいきます。どうもリーブサッカー部です。すいません、今冒頭でも言った通りちょっと急いでるんで、ちょっとオープニングトーク雑になったら申し訳ないですけど、今日はですね、ちょっと僕しか映ってないってことは皆さんお察しの通り、ドッキリです。今からちょっと変態さんにですね、ドッキリを仕掛けたいなと思っておりまして、なんでちょっと今めちゃくちゃ急いでるんですけれども、今変態さんはですねトイレに行って、ちょうど今席を外してるんですよ。今日仕掛けるドッキリが、皆さんこちら見てください。こちらパッと見たら、まあアシックスのね、まあ靴なんじゃないかと思うじゃないですか。中に入っているのがこちら見てください。まあ一見したらもう普通の、あれ一見したらあれ普通のスパイクなんじゃないのと思うんですけれども、こちら裏見てください。こちらですね、これ野球用のスパイクなんですよ。全然サッカー用じゃなくて野球用のスパイクなんですけれども、もしも相方にこちらの野球用のスパイクを超プレミア付きの激レアスパイクだよと嘘ついて履かせたら、いつ気づくのかよ。彼バカなんで、これ超激レアのプレミアついてるスパイクだよって言っても多分わかんないですよ。多分気づかないと思うんで、彼にこの野球のスパイクを履かせてちょっとプレイさせてみたいと思います。正直これ何のプレミアでもないです。もうネットで買った4000円ぐらいの普通の野球用のスパイクです。ちょっともう時間ないんで行きましょう。かいの。いやー髪伸びたね俺。俺1ヶ月だっけ？1ヶ月ももうこんな伸びた。どうもレブサッカー部です。俺ネットでめちゃくちゃやばいプレミアがついている結構昔のスパイクを買いましたよ。あー行きたね。今日届きまして、お値段がなんと4万円でございます。4万円高っ。めちゃくちゃ、そう、めちゃめちゃ高くて、あの DS ライトの初期モデルなの。あ、 DS ライト、うん、そうなの。そう、初期モデル、本当に昔、もう今販売されてない。え、めっちゃレアじゃん。そう、それ俺あのメルカリで買ったの。メルカリで売ってんの？メルカリで。誰が売ってんの？未使用みたいなやつ。うわ、やば。売ってて買った。最初嘘じゃねえかなと思ったけど、ちゃんと来たから。うわ、マジか。もう俺も正直履いたことないし、見たことないモデル。それが、こちらです。はい。こちら。お？ DS ライト、X フライの初期モデルです。お？よー。すごい真っ黒だけどね。そう、昔ってさ、白か黒しかなかったじゃん。そうだっけ。そうだよ、水野もだから。水野覚えてるでしょ。水野覚えてるよ。水野も昔ほら白か黒しかなかったじゃん。あー、なんか白のイメージ強かったもん。え、黒ね、黒、黒に白の、あのそんな感じなんだけど、全然覚えてねえよ。む変態さんに久しぶりに履いてレビューしてもらおうかなと。あ、俺なのね、うん、だ毎回俺だと、え、最後俺も履くよ実際、うん、毎回俺だと面白くないから、今日は実際に変態さんに履いてもらって、本当にどんなもんか任しといて。じゃあ実際行きましょうか。行こうか。いや、キックオフ。キックオフ、バカやな。バハハかいの。はい、ということですね。はいよ。じゃあ早速ちょっとね、履いてもらってレビューしていきたいんで、ファーストインプレッション任せてください。足を通してみてください。あー、新品って感じだ。めっちゃ感想聞きたい。これだってさ、見てよこれ。すごいよ。履いてていいよ、うん、ほら、初期モデル、ほら、お、サイズちょうどいいな。どう、足柔らかい。一応革、一応革らしいよ。あ、なんかね、スベスベして気持ちいい。なんや、スベスベ。一応革がカンガルー革らしい。あー、カンガルー革ね。うん、カンガルー革です。キー希少な部位使ってるらしいよ。いいもん買ってなと思うんだって。これ、いやもうね、ファーストインプレッションオッケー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 。汽車を待つ君の横で僕は柔らかい。カンガルー顔なんか守らへん使ってるらしいよ。うちも希少価値あるらしい。マジでそんなとこ使う、すごくないそれ。でもやばいらしいよ。いや、カンガルー顔っていいからね。でも本当に分かってんの？いや、分かってるよ。絶対分かってる。分かってますよ。本当に分かってる。分かってます。なんか革の感じはどうの？ちょっと全体像。革の感じはすごくいい感じ。さっき言ったカンガルー革の桃部分を使って、すっごい希少価値の高いのを使ってるし、柔らかい？柔らかい。普通の今までのそのカンガルー革とまたちょっとね、違うっていうか。全然大丈夫。全然 OK。バーカ。ロッキングスパイクだよ。ボールタッチすごい大事なとこだよ。じゃあ、やっぴ！お？どう？そう、安い。でもカンガルー革の中でもほら、さっき言ったじゃん、超価値の高いプレミアムカンガルーのその桃の部分。あ、これ結構ね、ミーティングがやりやすい。本当にカメラ持ちに寄って、なるべくあの、これタッチ精度がいい。タッチ精度がいい、やりやすい。
本当に本当にやっぱね、あこのね、インステップに当たった瞬間がまたいいよ。このインステップの部分がいいらしいよ。めちゃくちゃいい。ほらなんていうの、このここの部分がまたいいって、柔らかいから、ここがクッションみたいな感じの。本当に本当に本当にすごい、クッション入ってる。これがまたいいんだよね。あ、なんていうんだよ、忘れない。このなんかモコモコしたやつ、これ。そう、これ、これ、これがまたいいんだよね、なんかね。俺も履いてみたくなるな。そんなすごいね、タッチ精度がいいかも。そんないい、うん、いい、やりやすい。これ結構俺好きかもよ。マジで、うん、ちょっぽい。でもね、液体物でいいっていいかも。こっちの方が、うん、軽さは軽いし、意外と。ちょちょ、インサイドやってみよう。おーおーおー、どう、一回って軽いね。軽い軽い。なんかインサイドもやりやすそうだね。いや、やりやすい。はあ。なんだろうね、やっぱこのカンガルガーがいいのかな。すごいいいの使ってて感じする。感じする。うん。見た目はあんまなんか素早く感ないけどね。サッカー結構昔のモデルだからね。そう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 。じゃあ試しにロングボール行ってみる。行ってみようか。行こうか。さあどんなもんか。ロングキックは。ちょっとまだ分かんねえな。なんかちょっと変なキックだったよ。あれ。ちょっとやばいな。左行く。わけにくいかもしれない。いやあんま飛ばないもんね。今までと全然違うよ。飛ばないぞ。あ、むずい。あ、難しい。ちょっと。ロングキックちょっと難しいかも。合わない。まだ。合わない。さあ、飛ばせ。おう。おう。めっちゃいいじゃん。あー、はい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 。なんで、これ慣れやな。おい。おい。おい。ちょ、見えない。おう。お、すごい。あ、分かってきた。感触で分かる。これ入って分かる。感触で分かる。なんか音がすごい。分かる。また全然違う。音が全然違う。これね、蹴りもね、いい。悪くない。あ、これね、蹴りも丸、二重丸。ポイントの裏見てみて、座って。ポイントの裏がですね、変態さん見てみて、自分でこのポイントがなんか昔のラストスタッドっていう、うんうん、採用されてるやつで、形がちょっとおかしいでしょ、ほら。そうだね、ラストスタッド、ちょっと矢印方向みたいな、うん、これによって踏み込む時の滑りにくくなってるらしい。ラストスタッド初めて聞いた。ラストスタッド初めて聞いた。採用されてるラストスタッド、つま先部分がちょっと滑り止めついてるの分かる。あ、ほらこれでしょ、これやっぱついてる。あ、これでしょ。説明書に書いてあったんだけど、この辺、この辺なの、この辺。そうそうそう。あ、その滑り止めがそのボールに回転かけるときに摩擦が起きて回転かけやすいらしい。ほー、ね、じゃあ変態さん、その DS ライト初期版キックお願いします。任せろ。ピッ、おい、4枚のスパイク。おお、はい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 。どうでした。いや、蹴りもね、悪くはないけどさ、ちょっとね、これに慣れればね、バクモン蹴り蹴ってなんで、あんまカーブしないよ。これカーブ専門じゃないんだよ、ね、あんま得意じゃないと。おお、やだ、手袋ないから痛い。いいじゃん、今聞こえなかった。正面だけど、すごい。本当にこのつま先効いてるのか。もうつま先効いてる。効いてるか。こんな曲がるか。思いっきりまっすぐの速い瞬間で、思いっきり踏み込んで。あっ、惜しい。当たりどこだね、これも。やっぱそれラストスタートを採用してるから、思いっきり踏み込んで滑りないらしいよ。パス滑りない。でもこの摩擦、つま先の部が効いてるのがある。いや、触っていいよ。これモヒモヒがいいらしい。これがね、めちゃくちゃいいんだよね。触ったら分かるよ。柔らかいじゃん、クッションみたいな。ほらこんなモヒモヒないのないんだよ。そう、これがね、またいいんだよね。これ乱臭とかにはよくある。あー、だから乱臭っぽい感じだ。そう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 。じゃ、これ乱臭だ。乱臭じゃねえよ。誰が乱臭。じゃ、最後ちょっとドリブルしてみる。こうか。で、多分それラストスタート使ってるからドリブル早いんじゃん。行こうか。ピッ、多分めっちゃ早いよ。ピッ、なんであれ、そう、早っ。いやいやいや、なんであれ、おい、動き早っ。びっくりしたわ、速い動き、速っ。やばっ、速っ、速っ、やばっ。ラストスタート、これ出していい、これラストスタート。もう踏み込む早かったね。やっぱり滑んないっていうのは強みあると。もう一回これ、やばっ、速っ。なにそれ、足軽いじゃん。絶対止めるわ。よでね、私軽いんだよ、意外スパイク。オッケーよ。
ラストスタート早い。ラストスタート。やべえラストスタート。早いわラストスタート。いやラストスタート早い。どうでした？ドリブルもしやすいし、やっぱタッチもしやすい。ドリブル時の。うん。このラストスタートはまたいいな。ラストスタート。負けてないね。ラストスタートそう。わ、すげえなと思ってるわ。踏み込み早かったもん、ね。踏み込みじゃ全然滑んない。じゃあ最後じゃあカメラに向かって、うん、ラストスタート評価をじゃあ最後一言で。このスパイクはめっちゃグッズ。バカか。なんでやねん。なんでやねん。出てねえ。実はずっとドッキリが仕掛けられていました。はい。気づいてますか。え、でもおかしいとこあった。気づいてますか。え、全然。出てねえということです。え。ドッキリ大成功ということで、え、いいっすか、ドッキリなのこれ、このスパイク偽物でございます。え、偽物じゃねえかよ。なんとこのスパイクどうですか。え、なんかこれも俺悪くないと思ったんだけど、なんかおかしいと思いませんこれ。ちゃんとアシックス偽物じゃないか。そう、アシックス、うん、写して写して。え、アシックス、それ何も偽物アシックスじゃ、なんかおかしくないですか。なんか、うん、え、わかりませんか。なんと正解こちらは薬用のスパイクでございます。いや、おい。野球これ。あ、確かになんか野球っぽい。あ、言われてみれば待ってよ、確か野球こんな感じだよ。うわ、やられた。うわ、え、なにラストスタートって確かに、それそんなあったけど、ラスキーな、こんなのサッカーであったっけな思ったけど。え、野球かよ。つま先でサッカーあんま蹴ることないね。ここにこんな滑り止めつけてどうすんねん。いやいや、だって初期版キーさんともありえなくないじゃん。いや確かになんかスパイクっぽくないと思ったよ、サッカーの。いや確かにサッカーっぽくないと思った。